何匹か釣れました？今日は。12匹。うわ、入っちゃった。あ、釣れた。釣れました。小さい。放流するような。これは天然の鮎です。釣れました。釣れました。めっぽずれだそうです。めぐらめっぽに仕掛けが10個ぐらいついてます。さあこれから釣ります。めぐらめっぽのめっぽ、めっぽ釣り。釣れますかね。あ、釣れました。あ、結構大きいな。釣れました。あ、久喜の沈下橋の下でやってます。めっぽう釣り。重りが下にあって、仕掛けが2個ずつあったのが5個6個ぐらい。めっぽう釣り結構釣れます。200匹ぐらい釣れる。めっぽう釣り。
引っ掛ける釣り方です。さあこっちでも釣れますかね。釣れたのを見ていきましょう。ああ、どうも。面白いね、これ。面白い。うん。初めて見た、これ。うん。小さいけど、今の10匹ぐらいよ。すごいな。これ天然。天然かね。すごいな。うちら放流するのこのくらいよ。天ぷらか。あ、向こう釣れたな。釣れました。向こうが久喜の沈下橋。